今回は本田宗一郎の言葉第4弾をお送りします。惚れて通えば千里も一里ということわざがある。そのくらい時間を超越し自分の好きなものに打ち込めるようになったら、こんな楽しい人生はないんじゃないかな。私は不得手なことはやらず、得手のことしかやらないことにしている。人生は得手に頬を上げて生きることが最上だと信じているからである。過去にとらわれていたら進歩はないよ。過去というのは明日の進歩のために踏み台として利用しなくちゃいけないんだ。逆境の時が一番修行の期間だった。困ったなということがいかに多いかが私を育ててくれる力になったと思う。人間は生まれながらに考えることを運命づけられている。しかもこの運命はあらゆる人間に共通に与えられており、権利にもなっている。この考える運命を避けようとする者が敗残者になり、それを最も有効に使った者が勝利者として君臨する。仕事がうまくいかないで苦しみ悩んだ時に初めて自分を育てる何かを掴んだと思う。人間、逆境をくぐり抜けないで成功しようなんていうのは無理なのだ。人は私の頭の中に想像力というバッテリーが詰まっていて、次々にアイデアが飛び出すように思っているが、そんなことはない。四苦八苦の末の、いわば苦し紛れの思いつきなのである。人よりちょっぴりの好奇心と、努力と、反省のサイクルをフル回転させて、ヘトヘトになりながらアイデアを見つけ出しているのが実情だ。簡単にギブアップするということを我々はやらなかった。それは無理でしょうとか、おそらくダメでしょうといった言葉は、やってみもせんで何を言っとるかという一括で消し飛んでしまう。一見無理なものが、ああやってもダメならこうやってみろと言わんばかりの前に可能性を持ち始めてくるのである。悲しみも喜びも感動も落胆も常に率直に味わうことが大事だ。なぜかといえば、そこに次の行動への足がかりもできればエネルギッシュな意欲も生まれてくるのである。鋭敏で振り幅のある感情というものは、いつの場合でもモーションの生まれる発火点だ。どうか失敗を恐れず勇気ある行動をしていただきたい。これは失敗してもよいということではありません。同じ失敗でも原因が違えばいいのです。原因の同じ失敗をする人は反省のない人です。失敗を恐れることなく、しかし原因の同じ失敗を二度と繰り返すな。人間は刺激されないと発展しない。困った時、苦しい時の知恵が尊い。発明する条件で一番いいのが苦しむこと。経験して苦しむということだ。苦しめば苦しむほど、人から見ればわずかな発明も自分にはどれだけの栄誉かわからない。栄誉があって苦しみがないということは絶対にありえない。人を動かすことのできる人は他人の気持ちになることができる人である。その代わり、他人の気持ちになる人は
自分が悩む。自分が悩まない人は他人を動かすことができない。くじけようとする心を支え、励まし、慰めるものは自分自身の誇りだけだ。何くそ、俺は奴とは違うんだ、という自尊心だけなのである。一歩一歩地道に自分に与えられた悪条件の道のりに耐えて歩む力づけも、様々な悪事や誘惑にもめげずに済む勇気も、みんな自尊心から生まれてくるものだ。絶えず自分を励まし続けた心の拠り所は、この俺がこれほど打ち込んでいる以上絶対に成功するという自尊心であった。行動を生む動機とか目的は、その人間の思想が組み立てるものだ。思想が正しくなければ、正しい行動は生まない。何をするかより、何を考えているかが重要なのである。行動という刃物が、利器となるか、凶器となるかは、その行動を支えている思想、あるいは理論が正しいか、正しくないかによって決まると思う。最後まで見てくださりありがとうございました。感想をコメント欄でお願いします。今回は本田宗一郎の言葉第4弾を紹介しました。それでは次の動画まで。さようなら。